ビックスの逆襲。非戦闘員の姿をしているが、一人は確かにホワイトナッツのメンバーだ。早速スナイパーを差し向けましょう。待て、ただ殺すのは芸がない。生きたまま捕まえるのだ。いや、直ちに奴らをおびき寄せるには絶好のおとりだ。エイミー、そろそろ上がりましょう。もうちょっと。予定時間オーバーよ。もうそんな、つまんない。だだこねないの。ノーザ、エイミー、早く。何？ノーザ軍よ。嘘。やだ、ここは安全区域のはずでしょ。作戦成功です。よし、待機させておけ。私が行く。やあ、私の武将としての誇りを傷つけたホワイトナッツ。味わわせてやろう。たっぷりとな。
なんか乗らねえな。ところでアップルの姿が見えないようだが。食いすぎでダウン。まさか。気になるか。そりゃまあ喧嘩相手だからな。嘘だよ、ジョークジョーク。エイミとお使いに出かけただけさ。なんだ。だけどお前心配そうだったな。気があるんじゃないの。あ、アップルに。冗談、あんなじゃじゃ馬お断り。エイミなら考えちゃう。その手の顔はパスだと。あのな、おばあば、おばあば、ルセー、ミスターゴード呼んでる、おばあば。祈祷時刻を1時間以上もオーバーしている。連絡もないし。なんだ、1時間で行方不明なんてオーバーだよ。ホーク海岸の北方70キロ地点で連絡が入ったが、それも途中で切れてしまった。捜索に出動してくれ。ラジャオーク海岸はマリス軍の勢力下だ。やっぱ事故じゃないか。いや、アップルはスペシャル A クラスのドライビングテクニックの持ち主だけど、エイミが運転してたってこともアップルの通信機から発信だ。おい、アップル、エイミ、どこだ。無事なのか。発信長、連絡のあった地点から北方200キロ、ネフロ遺跡の近くだ。よし、ランドキャリットだ。近づいてきたぞ。見ろ、ネフロ遺跡だ。発信地点はあの中央の遺跡だ。ノーザの気配はないが。行くか。もう少しだ、ジェイジー。貴様の骨も肉も粉々になるのだ。罠の確率が高いな。俺がまず飛び込む。ジェイジェイ。たあいないものだな、JJとやらも。いいえ、JJもチャンプもこんな卑劣な罠で死ぬはずはないわ。アップル。
機体を確認しろ。やあ